各位街坊，上一集我哋初步摸清咗遊戲基本玩法，踏出咗平凡起點嘅第一步。今日第二集嚟啦，我哋嘅平價馬同新手牧場終於要正式開工。今集就帶大家一齊體驗，係賽馬圈嘅掙扎，每一步都要靠自己慢慢試錯，慢慢摸索。雖然起步艱難，但熱血同堅持唔會少。準備好跟住我，繼續呢段逆風求生嘅旅程未？今集嘅挑戰正式開始。今日要同大家介紹兩匹地方競馬名區14號嘅遠山火同10號嘅陽光山。首先，遠山火係一匹內戰型嘅強豪，由70年代初至中期，佢一共出戰40場以上，贏咗16場，包括東京皇冠賞、北海優駿同道盈紀念等多項重賞。喺北海道地方競馬，佢更被視為人氣王，係粉絲心目中嘅真正實力派。可以話佢係地方競馬長期穩定嘅代表。至於陽光山，就係短期爆發力驚人嘅明星。雖然只係短短12場比賽，但佢就憑住強大實力奪得羽田杯同東京打比冠軍，成為當時3歲世代嘅代表馬。佢嘅名字至今仍然係地方競馬史上嘅光輝一頁。至於7號嘅金鷹，之前已經試過贏過我哋，係一匹橫跨地方與中央嘅內戰型實力派。由70年代初至後期，佢前後出戰20場以上，贏咗13場，包括黑潮杯、中央競馬賽、大阪杯等多項重賞。無論喺大井定係阪神、京都等中央競馬場，都有穩定發揮，深受全國馬迷喜愛。可以話佢係70年代地方馬挑戰中央嘅優秀代表，寫下咗跨界征戰嘅精彩一頁。介紹到咁多先，咁我哋睇下今次邊隻會贏到羽田杯。今年もダートのクラシックレースの幕が開きます。大井の 1800m を先頭で駆け抜け、世代の主役となるのはどの馬か。さあダート三冠競争第1弾羽田杯の発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはノーポーズ。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してノーポーズ、花に立ちます。その後ろからはデンマーモリアーがギルレットジェスト、14番マルサンファイア。その後ろ先頭はデンマーモリアール、歓喜の逃げに持ち込めるでしょうか。そして大きく離れてゴールドイーグル、この位置です。オートリアリオス、そのうちに続いています。隣にはエクセルマリリン、これに続いてコーナーズミカサ、スナップエプセル、すぐ後ろこれに続くのがワールドビット、大キューブドマル、それに続いています。その後ろからはゴーンパワー、ここにつけたのが北サンエアコブラ、内からはタイナーオス、そのは依然としてデンマーモリアル、リードは6馬身ぐらいあります。デンマーモリアル一人旅、2番手のエクセルマリリン、先頭を捉える勢いです。ゴールドイーグル3番手、さあ多くのファンが待つ直線の攻防へ、マルサンファイア先頭、内からぐんぐんと陽光山先頭、残りの 100m デンマーモリアルまだ後方、これは厳しいか。2番手はマルサンファイア、陽光山マルサンファイア。大井競馬場嘅羽田杯終於圓滿落幕，結果新鮮出爐。第一名毫無懸念係爆發力驚人嘅陽光山，呢匹明星馬果然唔負眾望，順利捧杯。第二名就係我哋熟悉嘅內戰強豪遠山火，雖然追唔上陽光山，但憑住穩定發揮保住亞軍。第三名都唔簡單，正係實力派金鷹，跨界征戰都有咁嘅表現，值得一讚。至於我隻天馬明，今次就有啲可惜啦，跑咗第16名，即係包尾。不過唔緊要，今次就當係累積經驗，見識咗強豪嘅實力。逆風嘅旅程總有起伏，繼續挑戰努力啦。到咗觸電機第一次總負嘅重要時刻，今次我揀選咗文琪啊，客觀上佢絕對係頂級選擇，作為短中距離嘅頂尖賽馬，實績冇得頂，多次培育出過打比冠軍同年度代表馬，血統影響力深遠，正好匹配觸電機1700萬2100米嘅距離適性，有望傳承優秀競技基因。另一個原因就係文琪亞嘅悲慘結局，佢曾經風光無限，卻在現實世界中失去利用價值後，
被人賤價出售淪為馬肉。呢種有用則捧，無用則棄嘅殘酷現實，實在令人難以平靜。今次我都想為呢匹可惜嘅名馬做啲事，唔想佢嘅珍貴血脈同曾經嘅輝煌就咁被時代埋沒。到咗揀新戰友嘅環節，系統一次性俾咗5隻馬任我揀，而我想要一隻白馬。逐隻細心篩選後，終於揾到心頭好呢匹爐灰模式嘅豐藍，完美契合我對白馬嘅期待。之後繼續提升牧場日後嘅收益，再揾咗幾隻馬女。第一隻見血統有赤兔，個名仲叫慈麟，心諗呂布嗰隻都日行千里啦，呢隻仲大個碌咁實唔會差。點知一睇數據，速度竟然得個 F。唉，果然平嘢冇好嘢，期望越大失望越大，唯有再睇其他馬女啦。唔信邪，我再買多一隻馬女補強。見到血統有白靈，一時眼花花睇錯成白龍，心諗個名係準抽，仲有白龍加持，龍同鷹雙強合體，今次實冇死啦。點知一睇數據，速度竟然仲勁得個 G， 比之前嘅慈麟仲慘，仲要呢隻馬比慈麟貴300萬日元，真係揾笨。算啦算啦，安慰下自己，佢健康有個 A。健康先至係最重要事不過三，相信下一隻一定會更加好，繼續等機會。斥資2100萬日元，終於將安海哲帶返牧場。今次真係寄予厚望，心諗貴咗咁多，速度總該有驚喜啦。點知一睇數據，速度竟然都係得個 F， 真係暈低。不過都算有個位值，加速有 A 㗎。雖然基礎速度唔掂，但爆發力夠強，起碼比之前嘅馬多咗個亮點。逆風旅程總要慢慢執返啲正能量。第一年就咁匆匆過完啦，斥資5億日元擴建馬房，而家終於可以容納10隻牝馬，牧場規模又進一步。雖然買馬過程有啲起起跌跌，揀馬時歡喜過後又有失望，但都算圓滿完成初步補強。呢一集嘅內容就咁先，下集繼續同我啲馬女生啲好馬出嚟，一齊擴大牧場版圖，衝擊更多重賞。大家記得俾個讚好，關注支持下啊！下集再見啦〜